無理に笑って疲れた大人の私を見たら、いつかの私はどう思うだろう。もし青春時代に戻れたら、毎日アイドルのことばかり考えていて、怒られてもへっちゃら、ドジだけど一生懸命だったあの頃の私。ひょんなことからお互いの恋を叶えるために、校内一の不良と関わる羽目に。女生呢是很难捉摸的，我们说没事就是有事，没关系就是有关系。あの頃ひたむきだった私。因为他我才是现在的我。这个你不要我的。如果我没有考到同一个地方，你可不可以答应我不要再打架？答应。在那个没有手机没有网络的年代，消失是很容易的事。我在是从哪一天开始不再闪闪发亮。あの日の勇気を忘れない。只有我们自己能决定自己的样子。心の奥にしまってある真剣だった一途な思い、全力で一生懸命だったあの頃の自分。少年的最好是そんないつかの私から、今も頑張り続ける私に重ねる切なくて温かいラブストーリー。私の少女時代、あの日のあなたに会いに行く。